イメラジオ第1259回、今日は平成30年5月14日月曜日です。時刻は午前0時10分。月曜日になったばかり、真夜中の横浜港北、まあ日曜日の夜ですね、まだ。けれど日付は変わりました。昨日の日曜日、雨が降りましたが、今日は晴れる予報ですね。東京マーケットも開きます。今日は朝早くからお仕事で、前場はマーケット見れないんですけど、ただどんな値動きするか注目ですね。5番にはお家帰ってきますから、5番にまたマーケット見ようと思っています。売買するかどうかは分かりません。夢ラジオ真夜中の放送、今回は大野万木取り上げます。大野万木、当人政治家ですね。戦前、戦中、戦後と活躍しました。新幹線に岐阜羽島駅あります。米原の手前で、岐阜羽島は私も一度降りたことあるんですけど、何にもないですね、周囲に。まあ何にもないは、大げさですけど、まあ何にもないんですね、やっぱり。どうしてそもそもここに駅があんのかな、みたいな。なくていいんじゃないの、と。この岐阜羽島駅を誘致したのが、岐阜出身の政治家、大野万木と言われています。実際、岐阜羽島駅の、前には、大野万木とその妻は着物姿ですね、の2人の像が立っていますよ。岐阜出身、戦前です。明治大学に進みました。そして立憲政友会ですね。戦前の話ですから、立憲政友会、1930年には初当選、1930年ですから昭和5年ですね、の衆議院議員選挙で岐阜選挙区から初当選。これはすごい。次来、立憲政友会の出身、衆議院議員代議士だから、ずっと政治家やっていて、政治家以外の仕事してませんから、まあ当人政治家と言われます。立憲政友会戦前の時には、鳩山一郎と、まあつるんでというか、鳩山一郎と組んで動いていましたね。で、この立憲政友会が、分裂するんですね。立憲政友会の分裂は2度あって、1回目は、なんて言うんでしょう、政友本党っていうのが、常滑武次郎をリーダーとして新しくできましたね。イメラジオでも以前お話ししましたが、あの時が第1回目の分裂。つまり政友会には高橋小力夫さんがいて、そこからもうやだと常滑が飛び出して政友本党。そして2回目の分裂があった。これはもう大東亜戦争の時です。
久原深之助という人の派閥と、あと中島竹平、これ中島飛行機の社長さんですね、中島竹平の派とが分かれた。これで大東亜戦争が終結しますから、結局立憲政友会は分裂したまま終わった、こんな感じ。ただしその分裂してる時にも久原房之助の方がとりあえず主流派と呼ばれ、そしてその久原房之助の主流派に鳩山一郎もいい、そして今回の主人公大野万木もいた。戦後新しい日本で首相になれるのは鳩山一郎けれど、この鳩山一郎が公職追放され、河野一郎も公職追放され、結局吉田茂に首相の座が回ってきたんですね。吉田茂は最初自分に首相の座なんか来ないと思ってたんですけど、鳩山がいなくなり、河野もいなくなり、そして自分と、そして鳩山と親しかった戦前から大野万木、その吉田茂が鳩山の追放されている間ちゃんと党運営するか、自由党ですよ、その自由党の党運営するかをお目付け役として見るために幹事長になりました。ですから大野万木が政治的に活躍するのはやっぱり戦後で、大野といえば戦後の政治家と言った方がいいでしょう。やがて鳩山がいない間、吉田がちゃんと党運営、そして首相として日本を切り盛りするかどうかの目付けでもあった大野ですが、その吉田と接近しちゃうんですね、だんだんと。もともとは鳩山と戦前から歩調を合わせていた大野なのに、鳩山が公職追放され吉田に接近。当然鳩山、そして鳩山の盟友三木武吉、この辺りから見ると大野はなんだと、俺たちを裏切って吉田のもとへ行ったかと、そう見えたわけです。ですから結局鳩山がね、公職追放から戻ってきても、つまり実際に政界に復帰しても、大野万木は吉田茂の自由党のもとで鳩山とはもう決裂したままだった。鳩山と一緒にいた三木武吉はこれに怒って、選挙の時にはわざわざ大野万木の選挙区まで、つまり岐阜まで行ってね、三木武吉が、そしてこの男の二枚舌に選挙民の皆さん騙されてはいけませんとか、なんとかそんな演説をぶったという。吉田茂は嫌になったらすぐに辞めるとか、首相を引き受けるとき、あと鳩山が公職追放を解けるまでの時間だとか、そういう条件で首相になってるんですが、けれど鳩山が戻ってきても全然もう首相の座を譲る気なく、そしてその吉田のもとに大野いた。鳩山はもう自由党にいてもダメだってことで、日本民主党というのを作って、当然三木武吉たちも日本民主党、この日本民主党、鳩山が新しく作った、それと吉田の自由党、これが保守合同したのが昭和55年体制ですね。そしてこの保守合同に際し、
大野万博と三木武吉がもう積年の恩愁を超えて手を結んだ。これはよく日本の戦後政治の裏話として語られますね。あれほどいがみ合っていた、もう裏切り者とかバカ野郎とか言い合っていた大野万博自由党、三木武吉日本民主党の2人がもう保守を作らなきゃダメだと、憲法改正しなきゃダメだと、北方領土も返還させなきゃダメだ等の理念で手を結んだ。だからこれは見事ですよ。三木武吉にしても大野万博にしても、まあ叩けば埃ばっかり出るような政治家なんですけど、けれどこの昭和30年つまり戦後10年経った時点で保守合同に踏み切った、これは見事でした。ちょうど同じ年に日本社会党の右派と左派が統一して大きな日本社会党ができましたから、ここでもし保守合同がなされなかったら日本は社会党が政権を取る、そんな国になっていたかもしれず、そこから共産主義国家へは一歩じゃないですか。つまり危うい時代でもあったんですね、まだこの頃は。自由民主党の結党に大きな力のあった大野万博、三木武吉は保守合同の後じきに亡くなりましたが、もう一人の立役者大野万博、この人は首相を狙える座にありました。自民党の初代の総裁、そして首相は鳩山一郎ですが、その次かその次あたりには大野がなってもおかしくなかった。実際鳩山内閣の後、短命の石橋内閣、そして岸内閣ができましたね。この岸内閣の後ぐらいに大野内閣ができる可能性が十分にあった。というより大野万博は岸信介から次の首相はあなたにしますという念書までもらってたようですよ。最終的には岸はこの念書を保護、池田に自分の後継を託しました。もちろん大野としては激怒ですから、大野万博この岸のまあ約束破りですね。そしてその岸の弟の佐藤栄作、この人も首相になりますが、この佐藤栄作とも大野は仲悪かった。兄貴の岸と仲悪いけど弟の栄作とはね、岸信介とは仲いいけど弟の佐藤栄作とは仲いい、これはありえないでしょう。結局池田首相が4年ほど務めて、そして東京オリンピックを見届けて退陣。同じ頃に退陣というか池田首相その頃にもう亡くなりますね。でちょうど前後して大野万博も亡くなります、池田さんと同じ頃に。ですから首相になりそうでなれなかった人、義理人情の政治家とも言われます。なんか困ってる人がいたら助けの手を差し伸べずにいられないという、まあ親分肌の人、これはよく逸話が残っていますね、大野に関して。ただしまあ岸信介と同様に大野万博もう戦後すぐの政治家で、まあ黒幕なんですね、やっぱりこの人は。ですから小玉義夫なんかともよく一緒に長上がりますよ、今でも。大野万博がどれほどその日本の戦後の闇に関わっていたのか、この夢ラジオでも解明していきたいなとは思いますが、もう記録で調べきれる
のは限られていますね。大野万木、今では岐阜羽島駅前の銅像の人もうあんまり思い出す人もいないんですが、三木武吉とね、積年の恩衆越え保守合同へと踏み切った、これは彼の大きな功績でしょう。夢ラジオ1259回目、今回は戦後政治家大野万木取り上げました。明日は朝早くからお仕事がありますね。私もこの放送で、明日はというか今日か、この放送で休むことにしましょう。おやすみなさい。